悲しみの向こう、片柳宏。6月2日。なるようになる。自分の力でどうにもならないことを無理に変えようとすると、問題が複雑になり、かえって良くない結果を招きます。自分の力でどうにもならなくても、物事は必ずなるようになると腹を決め、落ち着いて自分ができることに集中しましょう。